はい、65歳からもらえる年金額はいくらか知りたい社長様への説明相談対応ということで、毎日ですね、ほぼ毎日そのようなご相談をいただきますけれども、多いのがですね、報酬額とかですね、あるいは過去1年間の賞与額、それから他の法人から受けてらっしゃる報酬、こういったものをですね、お知らせいただかないで、いくらもらえますかっていうようなことをね、聞かれることがありますけども、そのような情報をですね、お伝えをいただかないと、正確な回答ができないわけですね。ですから、ホームページの方のお問い合わせフォームのところにもですね、どういった情報をお知らせくださいということが、ことを明記してますので、ちょっとご面倒ですけども、ご覧いただいて、ご質問いただければと思います。